サントリー美術館のミッションですけれども、美しさを感じるというのは誰にでもできます。生活の中の美というものをですね、たくさんの方々に楽しんでもらえるようにということで、1961年開館以来、私たちが変わらぬ思いでやっているミッションです。サントリーが60周年の時、当時高度成長時代でしたので、人々がいわばちょっとお金に奔走しているような時代、2代目の社長に就任した佐治敬三は、人々をですね、その文化を使って生活を豊かにできないかということを考えてました。欧州に視察に行った時に、各国の文化が、それぞれの国の美術館を介して非常に大衆に根付いていたと。一方、帰国して日本美術を見た時に、日本美術というのは残念ながら一部の愛好家にとってもらうということで、実は大衆といったところではまだまだできていなかった。そこで生活の中の美ということをテーマとして、日本美術の美術館を開館したいというふうに決断したということです。それをですね、ある特定の層というよりは幅広い層の方にそういったものを提供して思っています。佐治敬三がですね、美術館を設立した時に、彼は日本の生活文化の心みたいなものをですね、大切にしてきた日本古美術をそのまま展示するわけではなくて、その現代的な観点からそれを捉まえて、開催をしていきたいというふうに考えたんですね。サントリー美術館は国宝が1点、重要文化財が15点、それを含めてですね、約3000件を超える収蔵品をコレクションで持っております。絵画や彫刻、そういったものだけにあるわけではなくて、私たちの毎日使っている道具だとか、調度、庭の石であったり、植栽であったり、そういったものにも美を感じれるのではないかと。サントリー美術館はですね、人々にそういった文化を軸にして豊かな生活をしていただきたいということを目指しております。古いものと新しいものを、東西時代の、またあるいはですね、国や民族、そういった枠を超えてですね、美と美を結んでいく、自由に大胆に結んでいくということによって、大変大きな新しい発見が開かれていく。美を結ぶ、美を開くという、この2つの言葉にですね、私たちは意味を込めて、それを我々の仕事の柱というふうにしています。